にもうちだよ。一発じゃないですか。家が狭い。ちょっと待って。内田です。今回使用したすずりさんは在庫を抱えることがなくて、絵のデータをアップロードすれば工場から直接自分や注文の方に届くので、在庫を抱えることがなく自分のアパレルが作れるというとても素晴らしいサービスとなっています。普段私と会うことがある友人とかはわかると思うんですけども、私自分の絵がすごい好きなので、自分で自分の服をよく着ているんですね。自分で印刷の工場に発注して、自分で、まあ、M サイズ10、L10 とかでこう発注して、で自分で在庫を持ちながら通販で売ってたんですけども、そうするとやっぱり在庫も抱えるし、まあ、限界があって今玄関がちょっと過去の在庫で埋まってる状態なんですけども、結構もう前からねすずりさんサービス始まってたんですけども、私今回初めて使用してみたので、レビューというか感想を話していきたいと思います。お気づきの方もいると思うんですけども、すでに着ていますいっぱいこれから紹介するんですけど、今まず着ているのがこちらコーチジャケットです。ちょっと待って、下ジャージなんだよ、難しい。後ろの柄が、ちょっと待って見えますかね、変態豚野郎 T シャツじゃない、変態豚野郎。実際自分で漫画投稿作ですね、最後に投稿した漫画のコマを使ったものです。これがコーチジャケット、もともとコーチジャケットが作りたくて今回、アパレルをすずりで作りました。ちょっと狭い。インナーに着てるのがこちら、この絵もすごい気に入ってて、これもアパレルがなかったので作ろうと思いました。で今回ちょっと私白いものをたくさん買いました。インナーに着るのは白がいいなと思って、アウターでコーチジャケットを着るので、ちょっと今回白いものが多いです。私の自画像内田がここにいます。結構印刷が大きいですね。でこれも、後ろにプリントがあります。ここにも内田がいます。もうめっちゃ気に入ってます手元に買ったもの全部あるので紹介したいと思います。まずハット、こういう感じで、結構この形割と普段も被るので作ってみました。ちょっとこのロゴすごい使いすぎててあれなんですけど、でも印刷がすごい綺麗に出てて、細かい、ここにサインがあるんですけど、細かいところもめちゃめちゃ綺麗に印刷してくれてましたね。白と黒ともう一種類パターンがあります。これも多分めっちゃ使うと思う自分で。で次とロングスリーブ T シャツ、いわゆるロンTですね。袖にプリントがあるものが欲しくて、ここにも内田いる。これこっちですね。こっちに漫画が、今まで描いた漫画のコマを、印刷しています。後で着ます。袖もね、こうやってちゃんとリブがついてるので、結構よれないんじゃないかなと思います。昔こうリブがないロンT1回作ったんですけど、やっぱり、まあ、私が着すぎってのもあるんですけど、やっぱ破れちゃったりして耐久性があんまりなかったので大事かなと思います。ロンT2 つ、これは、自分のシンウっていうアパレルブランドで勝手に作ったんですけど、それのロゴが前にあって、今度はこっちもさっきと同じなんですけど、両袖に縦長の電柱が結構好きなので、これは結構電柱をモチーフにした絵を載せています。やっぱ両袖でこうバーンってあると、なんか T シャツのインナーで着た時にここにやっぱ柄があるといいなと思って、やっぱ袖のあるロンティーずっと作りたかったんですけど、すずりさんの方でできたのでとても良かったですね。髪の毛がボサボサになってる。最後こちら、ビッグシルエットパーカー、裏起毛の、ちょっと大きめなパーカーです。これは前にやっぱり内田がいて使いすぎ
ちょっと後ろのしかもちょっとずれたところ、ここがセンターなんですけど、片側だけにこう漫画のデザインがあります。裏肝めっちゃあったかいんですよね。裏肝のパーカーも作りたかったんですけど、自分で作るってなるとやっぱお値段がかかってしまうのでできなかったんですけど、今回裏肝のパーカーも作りました。内田可愛くないですか？来た時にここに結構でも印刷大きいですね。ここにめっちゃ内田いるみたいな割と気に入ってます。ということで私一押しのロングスリーブ T シャツを着てみました。やっぱ袖にあるといいですよね、相変わらず内田は。で、すずりさんのちょっとシステムの話をしようかな。絵のデータをアップロードして簡単に販売することが可能で、自分で自分の商品を買う場合は原価で買うことができます。販売の時に取り分といって、自分の利益分ですねをちょっと上乗せすることが可能です。一着売れたら500円とか1000円とかという感じの設定ができます。もう初期費用が全くかからないっていうのは素晴らしいことだなと思いました。今までね、その工場に発注して自分でお金を印刷代とかボディ代とか全部払って、そっから売れた分をさらに私は自宅から発送していたので、まあ、発送のやっぱ手間とかもあるんですけども、すずりさんの場合は本当に初期費用とか 何初期というか何も自分でかかることなく、このようにね服を売ることができるので、私はすごい素晴らしいサービスだなと思いました。さらにやっぱ工場から直接発送となるので、あのサイズ展開がかなり多いですね。お子様のサイズ、下手すれば赤ちゃんのね洋服も作れたりするので、でかなり大きいサイズもできるし、あとカラー、ボディカラーも相当選べますね。個人ではできなかったかなと思います。はい。さらにもう一枚来ました。これがパーカーですね。これは M サイズになっています。で、あの冒頭でちょっと話したんですけど、と私本当に自分の服を着るんですよ。本当に自分で作ったアパレルをここ1、2年ぐらいずっと着てて、でそれはもちろん自分の絵が好きっていうのもあるんですけど、この服自体がその名刺代わりになるんですね。初めて会う人に、あ、絵描きやってます、これ描いてますっていうだけで、あ、こういう絵描いてるんだ、絵描きさんなんだみたいな、一瞬でやっぱ分かるんですね。まあ、もちろんその名刺渡したりとか、スマホのねこうインスタとか見せるっていうのもあるんですけど、もう一発じゃないですか、これは。もうこれ書いてますって分かりやすいので、結構そういう理由もあって、私は本当にずっと自分で自分のこう服を、着ています。漫画のコマのデザインって結構洋服と相性がいいなって思って、しかもちょっと絵柄が私と古いんですけど、まあ、それもまたなんか味があっていいんじゃないかなって勝手にちょっと思っていて、着ています。でこのすずりさんだと、もちろん1枚から作ること可能ですし、で自分の、ね、デザインは原価で買うことができるので、皆さんちょっとよかったら自分の服を作って打ち合わせなり持ち込みなり行ってみるといいんじゃないですかね。結構私もまだないんですけど、え、その絵いいじゃんってなって、何かね仕事とか つながったらいいなと思っているので、結構私はその時にやっぱこのすずりさんも一着からできますし、絵描きさんぜひ、やってほしいなと思います。はい、ということで今自分の服を 1,2,3,4 アイテム最終的に着てみました。もうこことここが被っちゃってますね。はい、でも本当に普段私こんな感じで出没しています。友人に会う時とか打ち合わせとかももちろんこういう感じでめちゃめちゃ着ております。でこちらの服全部もちろんすずりさんで購入すること可能となっています。このアイテム以外にもスマホケースですねとか、あと私は作ってないんですけども、すずりさんですとグラスとか赤ちゃんの服とかノートとかいろいろね作ることが可能ですのでね、よかったら皆さんもすずり始めてみてはいかがでしょうか。まあ、全然 PR とかじゃなくて勝手にやってみてよかったなと思いました。概要欄にすずりのリンク貼ってありますのでね。で服のデザインも種類も結構あるので、
よかったら見てもらえたら嬉しいです。まあ自分のね服が届いて嬉しかったのでちょっと動画を撮ってみました。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。